漫画日本昔話、空豆の黒い筋。空豆の頭にどうして黒い筋があるかというお話じゃ。昔々あるところで、藁と炭と空豆が出会ってお伊勢参りに行こうということになった。いやー、なんともいい天気だな。旅ってなんと楽しいものだべと、三人はのんきな旅を続けた。わらどん、おめえ下ばかり見て歩いて何やっとりなさる？下を見て歩いておったら小判を見つけた者がおったもんでな。そう聞いて、空豆と炭もわらと同じように下を向いて歩き始めた。ふと顔を上げた三人の前に大きなネズミが立ちふさがっていた。助けてくだされ、わしたちはこれからお伊勢参りに行くところです。どうか命だけはお助けくだされ。助けを求める三人にネズミはさらに近づいてきて大声で言うた。わしは腹が空いとるんじゃ。すると炭と藁は空豆を前に押し出しながらこう言った。それならこの空豆がうめえです。空豆は大慌て。そんなことはね、生で食ったってうまかね。オラを食うにはまず煮なきゃなんねえだ。それには火を起こさねばなんねえぞ。必死で言う空豆に炭も言い返す。そんなことはねえだ。空豆は生で食ったってうめえだ。そう、生でもうめえ。わらも炭の応援じゃ。空豆と炭とわらの言い争いはいつまでたっても終わらない。火だ、生だと言い争う三人にネズミは頭にきて怒鳴った。うるせえ、おめえたちみんなまとめて食ってやる。これを聞いて炭はカッときた。体にぐっと力を入れるとカッカッカッと燃えてきた。赤くなった炭がネズミに飛びついた。キャー、あっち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 あっち。暑さにもだえるネズミを置いて三人は無事に逃げ出すことができた。けど空豆は面白くない。やい炭、わら、よくもおらのことを先に食わそうとしたな、と炭をポカリと殴りつけた。何するだ、でもさっきはおらのおかげで助かったんでねえか。喧嘩を始めた二人にわらが言った。喧嘩してる場合じゃねえ、川があるぞ。川をどうやって渡るだね。川岸まで来た三人は困った。どうすべ。しばらくしてバラが言った。どうだろう。オラが橋になるで、おめえたちがそれを渡って、それからオラを手繰り寄せるというのはどうだ。そうだ。それにすべ。ところが、今度はどちらが先に渡るかでまた喧嘩。そうだ。じゃんけんで決めよう。じゃんけんで勝った炭が先に渡り始めた。わわわわわ、怖いよ。川の真ん中で炭は震えて藁にしがみついた。怖いよ怖いよ。炭はだんだん赤くなり、ついに藁に燃え移ってしまった。あー、藁は燃え尽きて炭と一緒に川へ落ちてしもうた。川を覗いた空豆は大声で笑い出した。天罰じゃ天罰じゃとプチンと音がした。うわ、痛いよ。なんと空豆は笑いすぎて頭が割れてしもうた。するとその時、女の人の手がひょいと伸びてきて、痛さで転げ回っている空豆をつまみ上げた。あら、まあ頭が割れてしまったのね、かわいそうに。糸で塗ってあげましょう。あら、黒い糸しかないわ。これで勘弁してね。女の人は黒い糸で空豆の頭を縫い合わせたそうだ。大喜びした空豆じゃったが、頭には今も黒い筋が残っているんじゃと。